地元では名士と謳われる会社社長の父。妻の死をきっかけに力を落とし、今は病床に伏している。そんな父を協力して介護する俺たち家族。けれどそこに莫大な遺産を狙う叔父の魔の手が伸びてきて、すべてを奪われそうになったその時、岐阜を献身的に介護してきた妻の放った言葉に全員が驚愕し、パパ大変。ゆうくんプリント忘れてった。追っかけて。台所から妻の慌てた声がした。ゆうのプリント？ああ、昨夜何やら書き込んで捺印してたな。俺ももう出る。時間ないよ。ママ行ってきて。上着に袖を通し、玄関に向かいながらそう答える。中一の息子、ゆうとが行ってきますと出かけたのは10分くらい前だ。今から車で追いかけても間に合わないだろう。車でならゆうがバスに乗るまでに追いつけるわ。ゆうにはバス停で待っているように私から携帯に電話入れておくからお願い。そう言って顔の前で手を合わせ、強引にプリントを俺の手に押し付ける。お父さんさっき朝ごはんの時、また盛大に誤嚥してむせたのよ。今から薬を飲むところだから、ちゃんと見てないと心配なの。そうか。わかった。俺はプリントを受け取ってカバンに入れ、玄関を飛び出した。俺は吉岡昌司、36歳。北陸の小さな地方都市で不動産管理会社で営業部長を務めている。俺の家は最寄り駅から車で10分ちょっとの距離にある。田舎なので駅前の繁華街からそれくらい走れば、そこにはもう緑豊かな田園風景だ。俺の家といっても別に俺が建てたわけじゃない。殿様の家系でこそないが、地元では名士と知られた親父が建てたものだ。親父は若い頃に不動産管理会社を起こし、これといって産業のないこの地方に大手製造業の工場を誘致するのに一役買った。物流のための道路が整備され、住宅も増え、ショッピングモールもできた。親父の会社は規模こそそれほど大きくはないが、何より地元の厚い信頼があり、会社の業績は常に高く安定。駅前に自社ビルを構え、親父が社長、叔父が専務、俺が営業部長。他に社員が10人ほどいて、日々忙しく働いていた。2つ年下の妻のミクとは大学時代のサークルで知り合い、付き合った。俺が経済学部で、彼女は法学部。いずれ不動産屋を継ぐ身の俺はなんとなく経済学部を選んだだけだったが、ミクは違っていた。彼女の夢は弁護士になることだった。ミクはいつも言っていた。弁護士に相談に来る人はみんな何かに並んでる。私はそんな人たちの悩みを解決して、もう一度笑顔になれるように手助けしたいの。そんな彼女の夢を知ってはいたが、跡取り息子の俺は卒業と同時に郷里に帰るしかなかった。遠距離恋愛、ミクとの連絡も途絶えがちになり、このまま自然消滅なんだろうな、となんとなく諦めかけていた。けれど2年後の春、なんと彼女は俺を追っかけてきた。こんな田舎の古いしきたりの残る地域で、跡取りの長男に嫁入りすればどうなるか。近所の手前、嫁が外へ出て働く。ましてや弁護士家業など受け入れられるはずがない。長年の夢は諦めてもらうほかはない。本当にそれでいいのかと聞くと、ミクは笑って言った。どこにいたって誰かを笑顔にする生き方はできるよ。嫁いできてからは俺の実家で完全同居だった。親父の建てた家は広大な土地に古めかしい日本家屋で、畳や障子のメンテナンス、庭木の手入れなど、都会のマンションで育ったミクには初めてのことだらけだっただろう。けれど、ミクは俺のお袋の言うことをよく聞いて、
一つ一つ覚えるように努力してくれた。あはは、でもさすがにこれは広すぎだよね。などと、たまに冗談めかして文句を言ったりはしていたが、3年前、おふくろが突然の病気で亡くなって、それまでおふくろと協力してやっていた家事、もろもろはすべてミクの肩にかかってくるようになった。その頃から親父も一気に年を取った。今年で70歳。世間ではまだ現役で働いている人もいる年齢だが、やはり長年連れ添った妻を失ったショックが大きかったのだろう。親父はまだ頭はしっかりしているものの、どこにつくことが多くなった。家のこと、子供の世話に加え、年寄りの介護まで。俺にとっては自分の親だし、できる限り手伝っているつもりだが、日中は仕事に出ている俺よりは、どうしてもミクの負担は多くなる。ミク、疲れてないか？週に何日かヘルパーさんに来てもらうか？大丈夫だよ。お父さんにはこっちに来た当初からよくしてもらってきたからね。みんなで頑張ろう。ミクはいつも笑顔で答えてくれるのだった。ただいま、ミクいるか？最近俺はたまに昼休みに家に帰るようにしている。親父の様子が心配だし、何かミクを手伝えることがあればと思うからだ。しかしその日、ミクは留守で、代わりに家には思いがけない人物がいた。なんだ、庄司。家に昼飯食べに帰ってきてるのか？会社で専務を務めるおじだった。え、専務どうしたんですか？どうしたもこうしたも、社長に用事だよ。おじは親父より6歳若い。どこについて日に日にやつれていく親父に比べ、おじはゴルフ焼けした肌のツヤもよく元気そのものだ。俺はこのおじのことが大好きだった。子供の頃はよくキャッチボールに付き合ってもらったし、いろんなところへ遊びにも連れて行ってもらった。反抗期で親に反発していた頃は話を聞いてくれ、それとなく味方になってくれた。社会人になってからは良き飲み仲間で、仕事のことや家族のことなどいろいろ語り合ったものだ。おじ夫婦は子宝に恵まれなかったためか、甥っ子である俺を息子のように思ってくれていたのだろう。俺の息子、優斗が生まれてからは、優斗のことも何かと気にかけてくれていた。本当に家族のように仲が良かった。けれど、今は、親父あんまり良くないから、時間短めで頼みますね。ああ、わかってるよ。おじは、かつては自分も会社を経営していた。地元に拠点を置きながら全国にチェーン展開をし、相当景気よくやっていたらしい。ややワンマンなところはあったが、社員を家族のように思い、周囲からも慕われていた。その頃は、親父の不動産管理会社より、おじの会社の方が規模が大きいという話も聞いたことがあった。けれどある時、おじの会社で使途不明金が見つかり、調査の結果、ある社員の横領が発覚した。それは、おじが起業した時からのメンバーで、経理を任せていた人物だった。おじは全額返金させることで、なんとか穏便に済ませようとしたが、その金額がとてつもなく大きかったためか、テレビのニュース沙汰にまでなってしまった。そうなると、田舎の狭い世間では、たちまち悪い噂が広まり、おじは信用を失った。一度目の手形の不当たりを出し、あちこちに掛け合って何とか資金を調達しようとしたが、どうしても間に合わず、二度目の不当たりを出した。おじの会社は巨額の負債を抱えてあっけなく倒産した。けれどおじは地元の旧家の出身である手前、逃げることはせず、自分の家や所有地など財産のほとんどを処分して負債額を返済した。その後は親父の会社に拾ってもらう形で、現在の専務職についている。自身も経営者だったおじだ。仕事はできる。けれどその人柄はもう昔のおじではなかった。
細かいことでお金に執着し、目先の利益ばかりを重視するようになった。良さそうな取引の話があっても、重箱の隅をつつくように、相手先のマイナスポイントを探し出しては、契約を白紙に戻してしまったりもした。営業部長の俺とは仕事上で意見が合わず、しょっちゅう対立するようになり、親戚としての付き合いも次第に希薄になっていった。毎年2月から3月は引っ越しシーズンで、不動産会社は1年で一番忙しい時期だ。俺は残業や休日出勤も多く、家のことを構っていられない日々が続き、病床の親父の介護はミクに任せっきりになってしまっていた。親父はもともとあまり丈夫ではない上に、数年前から内臓系の病気を患っていて、近頃ではほとんど寝たきりの生活だ。以前は介助があれば自力でトイレにも行けていたが、最近は成人用おむつが必要になってきている。実の親でもきつい仕事なのに、ミクは献身的に親父の世話をしてくれた。何より、どんな時でも笑顔でいてくれるミクに、どれだけ救われたかしれない。都会育ちのお嬢さんだったのに、こんな田舎に嫁いで、じじいの下の世話まで。ミクさんにはどれだけ感謝しても足りんな。親父も俺も、ミクには心から感謝していた。繁忙期が終わった頃くらいからだろうか、おじが家に来る頻度が多くなってきたのは、親父が出社できなくなってから、実質会社を切り盛りしているのは専務であるおじだが、電話やファックス、パソコンでリモート会議だってできる時代だ。近い距離とはいえ、こうも頻繁に病床の親父のところへ来る必要があるのだろうか。会社のことの相談と報告だよ。まだまだ社長に相談して判断を仰がなきゃならないことも多くあるしな。けど俺とは毎日会社で顔を合わせるのだし、書類の受け渡しや伝言なんかは任せてくれてもいいですよ。会社を経営していると、直接でないと伝わらない込み入った話がいろいろあるんだよ。お前は営業に集中してろ。いずれは会社を継ぐ身とはいえ、まだ経営自体にまでは本格的に参加していない俺は、そう言われると引き下がるしかなかった。ミクもおじのたびたびの来訪には不自然なものを感じていたようだ。おじさんね、お父さんを見舞ってくれる気持ちもあるのだろうけど、寝たきりの社長にあんなに頻繁に指示を仰がなきゃいけないことなんてあるのかしら。だあな。俺も会社の全部を知ってるわけじゃないからな。それに、ちょっと気になるのは、おじさん毎回のようになんだかんだ用事を頼んで私を外出させようとするのよ。急ぎで収入印紙が必要だとか、これから取引先へ行くからお使い物の菓子折りを買ってきてくれとか。本当か？もちろんお金は経費からちゃんと払ってくれてるわ。でもそんなの会社の事務の子に電話で頼んで持ってこさせればいい話じゃない？確かにな。そういえば俺もこの前、家に帰ったら専務がいて、社長と話をするのに大事な書類を忘れたとかで、会社に取りに行かされたな。家に俺たちがいると何か不都合でもあるんだろうか。そんなことが続いて、俺とミクはおじの様子に何か不穏なものを感じたのだった。初夏の日差しが眩しくなる頃、親父はついに息を引き取った。住み慣れた自宅で、俺やミク、孫の優斗に見守られながら、安らかな最後だった。私、ちゃんとできてたかな？お父さんにとって私、いい嫁だったかな？そう言って、ミクは泣いた。これで明日からは壮絶な介護生活から解放されるという安堵の気持ちより、ただ純粋に家族の死を悲しんでいた。ミクはよくやってくれたよ。親父も幸せな最後だったと思う。本当にありがとう、ミク。俺も涙が止まらなかった。
親父の葬儀はこの地方の風習にのっとってしめやかな中にも盛大に執り行われた。地元の名士であり有力企業の社長でもあった親父は交友関係も広く、取引先のお偉い方から教育関係、地元の議員までと参列者は驚くほどの人数になった。火葬場から戻って初七日の法要と精進落とし。古い風習の残る田舎ではあるけれど、遠くから来る参列者の負担も考えて、この辺りは今風でいいと親父も生前から言っていた。料理を食べ、酒を飲み、思い出を語り合い、みんなそれぞれに個人を忍んで、宴もそろそろ終盤、ほとんどの参列者が帰宅した頃だった。座敷に残っているのは、叔父をはじめ、ごく親しい親戚と、俺たち家族だけになっていた。みんなちょっと集まってくれるか？突然、叔父が立ち上がっていった。こんな時にだが、はっきりさせておきたいことがある。ミクが何か悟ったのか、ユウトに小声で部屋へ行ってきなさいと囁き、ユウトは座敷を出て行った。それを見届げて、叔父は続けた。兄さんの残した遺産。まあ、会社や土地なんかの件だが、すべて私に相続されることになった。俺とミクは思わず顔を見合わせた。親戚の面々も一様に凍りついている。ちょっと待ってください、専務。まあ待って。いきなり何を言うんだと思うかもしれないが、俺と兄貴とで十分話し合って決めたことだ。兄貴の遺言書もちゃんとある。そう言って叔父は内ポケットから白い封筒を取り出した。もちろん兄貴はゆくゆくは庄司に会社を継がせるつもりだし、俺だってそれが当たり前だと思っている。だが庄司はまだ30代だ。経営者としての経験も不足している。今庄司に会社を任せるのは荷が重すぎるんじゃないかと、そういうことだ。封筒から取り出した紙を広げながら、叔父は続ける。兄貴も俺も長い時間をかけて話し合った。そうして俺が一旦全部を引き継いで、庄司に十分修行を積ませてから、俺が引退した後を庄司に任せるということに決まった。俺のところは子供もいないし、遅かれ早かれ俺が死んだ後は全部庄司のものになるのだから同じだろう？兄貴もそういう考えでこの遺言書を残したんだ。親戚一同ざわついてはいたものの、自信たっぷりの叔父の演説に気をされて、誰も何も言うことができないでいた。その時、それまで黙っていたミクが口を開いた。その遺言書はお父さんの意思ではありません。おじさん、遺言書の内容を作り変えましたね。突然突きつけられた言葉に、おじの顔は一瞬歪んだように見えたが、鼻で一つ大きく呼吸して、またすぐ反論を始める。何を言うんだ。この遺言書は正真正銘、兄貴の直筆だぞ。おかしなことを言い出して、兄貴の人生にケチをつける気か？おじさん、私も何も根拠もなく言っているわけではないんです。覚えていますか？5月の連休の後くらい、平日の昼間にあなたは我が家を訪ねて、私に急ぎの買い物を頼みましたね。私は言いつけ通り一旦出かけたけれど、途中でついでに投函するつもりだったハガキを忘れたことに気がついて、取りに戻ったんです。その時、普段は閉めてある仏間の襖が少しだけ開いているのに気がついて中を覗くと、おじさんが仏壇の前で背中を丸めて一心不乱に何か書類のようなものを書いているのが見えました。私はびっくりしたけれど、気づかれないように音を立てずにその場を離れ、その夜お父さんにそのことを報告したんです。もしかしたら大切な書類に何かしていたのかもしれないと。その話を聞くのは俺も初めてだった。それで親父は何て言った？お父さんぽつりと言ったわ。
あいつめ、つまらないことを、って。ミクの話によると、それから二人は仏壇の引き出しの奥に入れてあった親父の遺言書を開き、重要な部分が親父の筆跡を真似て改ざんされていることを確認したそうだ。もしかしたら、おじがまた手を加えに来るかもしれないと、その遺言書はその場所にそのままに残し、親父は新たな遺言書を作成した。原本は会社の顧問とは別の個人的に交友のある弁護士に預け、そして副本をミクに託したそうだ。ミクは2階にいるユウトを呼んでカセットデッキを持ってくるように頼んだ。おじさん、皆さん、ここにお父さんからのメッセージがあります。内容は私も知りません。再生しますので聞いてください。そう言ってミクはスイッチを押した。これを聞いている皆さん、生前は世話になりましたな。ありがとう。特にミクさんには本当に世話になった。寝たきりのわしを献身的に世話してくれた。感謝という言葉では足りないくらいじゃ。わしには息子しかおらんが、あの子が本当の娘のように思えてならない。庄司とミクさんにはわしのすべて、全財産を託す。この家と会社を二人で守っていっておくれ。そして何より、いつまでも仲良く幸せにな。ミクの目にうっすらと涙が浮かんだ。親父の言葉はなおも続く。ところで弟よ。つまらんことをしよったな。お前が苦労してきたことはよく知っている。しかしな、人の道に背き、姑息な真似をすれば、いずれは自分の身を滅ぼすだけだぞ。お前はそんなやつだったか？どうか昔のお前に戻っておくれ。おじは悔しいような悲しいような、何とも言えない顔で、親父の言葉を聞いていた。けれど、がっくりとうなだれた瞬間に、その頬が濡れているように俺には見えた。納骨も終わり、方々への挨拶も一段落したのは、秋の初めの頃だった。おじはその後、私文書変造の罪で訴追され、その結果、相続人結核の自由が認定されたことで、永遠に親父の遺産の相続権を失った。おじは会社からも身を引いて、今は自宅でおばと二人ひっそりと暮らしている。一応心配ではあるが、専務時代は株などもやっていたから、年寄り二人が食べていけるくらいの蓄えはあるのだろう。今はまだ、あえてこちらから連絡は取らないことにしている。昔のお前に戻っておくれ、という親父の言葉は、相当おじの胸に刺さったようだ。好きだったお酒もゴルフもやめたと聞いた。この前、おばさんとスーパーでばったり会ったの。おじさんどうしてるって聞いてみたら、最近はおばさんの趣味に付き合ってガーデニングなんかを始めたみたいよ。へえ、あのおじきが変わるもんだな。我が家には平和が戻っていた。いや、いろいろあったが、いつも不幸ではなかっただろう。それはミクが、みんなが笑顔になれるように、どんな時も明るく振る舞ってくれていたおかげだと思う。遺言書のことでおじをやり込めた時は、さすが法学部出身だなと一瞬面食らったが、あの時のミクは決して嬉しそうでも得意そうでもなく、ただただ静かな顔をしていたのが印象的だった。遺産が惜しいわけじゃない。親父と同じように、おじに対して昔のおじさんに戻ってほしいと心の底では思っていたのかもしれない。俺にとっても親父のあの言葉は胸に残るものがある。俺だって昔はおじのことが大好きだったのだ。けれど信じていた仲間に裏切られるという不幸な経験がおじを変えてしまった。ならばもしかしたら今度のことを経験して逆の方向へおじが変わってくれるんじゃないか。人を信じてみんなの幸せを願うような昔のおじに。俺はそう願わずにはいられない。夏の日に日暮れまでキャッチボールに付き合ってくれた
あの頃のおじの姿が俺の心に浮かんでは消えていった。